はい、こんにちは、ゆかちんです。今日はですね、Vlog です。曽木の滝という滝に来てるので、結構ね、すごい景色だったので、そちらをお届けします。ちなみに今日は晴れで、服装が島村のニットにアングリットのパンツにスニーカーを履いております。どういう順番なんだろうね。現在地から上に上がっていく感じか。滝展望所はそっちか。あー、すごい。すごい。すごいけどな、うまく撮れないね。カメラあるよ。すごい。すごい。
すぐだね、楽しみが。楽しみなのかな、あるかな。トリップ感すごい。いや、すごいな、しかし。ほら。映んないな、iPhone だと。iPhone だとあんま映んないけど、すごいんだよな。綺麗なんだけどな。わかんないな、あんまり。すごい綺麗なんだけど。タピオカアイスに変えたい。